2015年11月23日、韓国聯合ニュースは、靖国神社で爆発音が聞こえ、警察当局が調査しているとする日本メディアの報道を伝えた。23日午前10時ごろ、靖国神社で爆発音が聞こえたと通報があり、警察が調査した結果、靖国神社南側の公衆トイレの天井と内壁が焼けていた。この報道に、韓国のネットユーザーから、様々なコメントが寄せられている。IS の仕業じゃないだろうな。テロなのか。テロではなく、正義の具現化だ。警察が調査しても何も出てこない。これが天罰だとわからないか。世界中のテロに対する悪感情を利用して、中韓への感情を悪化させようとしている。これは自作劇だろう。嫌韓感情を巻き起こそうとする謀略だ。関東大震災の時もそうだった。何か裏があるような気がする。トイレで吸ったタバコの火の不始末じゃないのか。どこにでもどうしようもない奴はいるな。